どうも皆さん、こんにちは、ほうです。今日もですね、ほうの生活やっていきたいと思います。前回の動画でね、待ってましたっていうコメントが結構たくさんついてたので安心しました。これからもアップロードしていきたいと思います。今日はですね、火曜日の朝の7時15分ですね。今日も学校です。でね、今日はですね、前のコメント欄に家の中を紹介してほしいっていうのがあったので、ちょっとね、時間があるので紹介していきたいと思います。まずね、ここがね、僕が寝てるベッドですね。まあ、汚いベッドなんですけど、ちょっとね、あれですね。ちょっと寝ると痒くなるっていう感じのベッドですね。で、テレビがあって、なんか DVD とかゲームとかもね、ここでやって、自堕落な生活を送ってます。で、こっちにもなんかテレビがあるんですね。まあ、ここら辺あんまり、使わないんですけどね。ソファーが何個かあって、こっち側にはね、シャワールームがあります。じゃあちょっといきなりシャワーを浴びちゃいましょうかね。まあ、ここもあんまり綺麗なとこじゃないんですけどね。仕方ないですね。で、ここにはトイレと洗面器があります。ここで歯磨きをしました。で、こっち側に行くとね、台所ですね。なんかちょっと電気代もったいないので、ケチってるので、ろうそくで明かりをね、灯してます。カップラーメンがあります。ちょっとラジオを聞きながらここで料理を作ったりしますね。もちろん自炊です。ちょっとね、買いに行くとね、お金が高いので、普通に自炊をするっていう感じですね。まあ、家の中はこんな感じです。家紹介はね、これで終わりです。これでよかったよね。まさか僕が住んでる、本当に住んでるリアル世界の家紹介をしてほしかったんでしょうかね。それはちょっとまだできませんね。別にそんな大した家住んでないからね。豪邸に住んでるわけじゃないからね。紹介するもんがないっていうね。そんな感じです。じゃあちょっと学校行きましょうかね。いやー、今日はですね、めっちゃね、朝早く起きました。多分この1年間で一番早いんじゃないかなってぐらい朝早く起きた。今日ね、朝のね、5時半に起きましたね。めっちゃ早いっていうね。信じられない。目覚ましもつけてないんですけど、朝の5時半に起きてしまいました。まあ別にね、早起きはね、めちゃめちゃいいことなんでね、全然損したとは思ってません。むしろ得したなと思います。早起きしてめっちゃ得したわ、みたいなね。そんな感じです。じゃあちょっとね、あれですね。友達の家行きましょうかね。前回の動画で作った新しい転校生ですね。友達の家にね、ちょっと迎えに行きたいと思います。この道を使うとね、すぐに行けるんですよね。昨日ね、11時ね、40分くらいかな。30分か。夜の11時30分ぐらい寝て、朝起きたら5時半っていうね。しかも見た夢がね、すごい変な夢だったんですよね。なんかもう PUBG の夢見たわ。リアルバトルロワイヤルっていう夢見ましたね。めっちゃリアルな夢でね。敵を倒しまくりました。AK 使って敵を撃ちまくったっていうね。すごい夢だったんですけどね。結構リアルな夢でした。皆さんにも見せてあげたいんですけどね。見せてあげたい。結構怖い夢でしたね。こんにちは。おはよう。おはよう。待ってくれてたんだね。ごめんね。じゃあ行こうか。普段早起きしないせいかね、あんまりお腹が空かなくて。そうなんですよね。せっかくなんかソーセージとかも焼いたのに、全然食べれなかったっていうね。パン半分ぐらいしか食べてないんですけど。まあ、ちょっとね、昼に食べようと思います。今、リアル時間でね、朝の9時になりました。前回の動画でね、マクドナルドの略し方は何ですかっていうね、アンケートを取りました。その結果がね、出ましたので、皆さんにお伝えしたいと思います。マックか、マクドか、その他でアンケートを取ったんですけど、ちょっとびっくりしたんですけどね、マックがね、81% で、一番多かったですね。1134件。で、マクドが 16% で230件。で、その他が 2% で30件っていう感じで。なんかめっちゃびっくりした。
で、まさかこんなにマックが多いとは思わなかった、知らんかったみたいなね。え、マジでみたいな。マクドの方が多いかなと思ったんですけど、まさかのマックの方が多かったっていうね。そうなんです。なんかね、去年なんですけどね、覚えてるんですけど、ツイッターでマクドナルドの公式ツイッターでマクドかマックかっていう対決が行われて、リツイート数とか多い方がね勝ちみたいな、そんな勝負がね開催されてたんですけど、その時はねマクドの方がね勝ってたんですよね。だから今回もマクド勢が多いかなと思ったんですけど、めちゃめちゃ少なかったというね。それがめっちゃびっくりなんですけど、 16% って少なくない？さすがに少ないよね。なんかもうちょっといくかなと思ったんですけど、少なくとも 50% ぐらいはいくんじゃないみたいな、半分半分ぐらいになるんじゃないと思ってたんですけど、めっちゃ少ないっていうね。意外と人がいませんね、マクド勢。マクド全然ないんですけど、近畿とね四国の一部がマクドで、その他はマックっていうみたいですね。北海道とかでもマックになってるようですね。そうなんだみたいな。ちょっと待って、道間違えてる、これ。あ、若干道間違えてるね。ということで、もうあれですね、マクドは少数派ということがもう分かりました。あ、こっちでも大丈夫か。ちょっとね、もうそれがめちゃめちゃびっくりしてね、朝から驚いてますっていう感じですね。で、なんかその他では30件もね、その他っていうのがあったんですけど、なんだろうね、あまりコメント欄にはね書かれてなかったんですけど、ドナルドマックとかね、あとはなんか、あの、これはコメント欄じゃないんですけどね、ナルドとかね。ありましたね。実際に使われてるかはわからないんですけど、なんかね、本場はマクドナルドじゃなくてマクネールドって言うんだよっていうコメントがありました。これはね、あれですよね、シラブルの違いですよね。なんか聞いたことあるわ、シラブルが違うっていうの。日本語はマクドナルドだけど、英語はトゥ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 ってシラブルが違うからマクドナルドじゃ伝わりませんっていうね、そういうのを聞いたことあります。なんか友達との間では異物混入って呼んでますって。すごいひどい。ちょっとこれはね、訴えられそうなんで言いません。うわー、すげーことになった。やばい、ぶつかりそう。ちょっとどいて。なんかすごいことになってるね。上どうなってるの？電車が止まってる。トラックが封鎖して電車が止まってしまってる。うわー、ぶつかる、ぶつかった、やっぱり。うわー、すげえひどい。うわー、めっちゃぶつかっていった。朝の通勤でこれは怖い。ちょっと危ない危ない危ない、ぶつかるぶつかる、怖い怖い。よーし、着いたよ。またパトカー来てるよ。めっちゃパトカー来るね、ここ。さすがロスサントスだね、危ないんだね、やっぱり。じゃあ今日はですね、ここに止めましょう。なんか海外はさ、前駐車が多いけど、僕はね、バックして止めます。慎重にね、バックしよう。もうバックの達人なんで、うますぎるんでね、バックすんのが。オッケー。危な。これなんかちょっとドアがさ、でかくないねえ、すごい恐ろしいんですけど。じゃあ行こうかな、学校入ろう。時間はですね、8時17分でちょうどいい感じですね。行こう、先に教室入ってるよ、大丈夫？さて、おお、地べたでもすごいね、楽しそうだね君たち。でもなんかお腹空いてきたな、めっちゃ。パン半分しか食べてないとやっぱお腹空いてくるわ、なんか食べたい。この自販機めっちゃいいな、こんなの欲しいわ。おお、フランクリン、what's good って言ってます。なんか言ってますよ、喋ってきてるね。先生、おはようございます。今日は遅れてきませんでした、大丈夫ですか？ OK、 大丈夫、僕は。
あ、パソコン直ったんですね。すげえ。めっちゃすげえじゃん。え？先生左利きなんですか？マウスが左にあるんですけど、珍しいですね。左利きってめっちゃ大変そうだよね、マウスとか。すげえ。まさかの左利きか。僕は右利きですけど、左じゃ何も書けないっていうね。小学生の文字より下手くそな文字になるんですけど。じゃあここに座っていい？さて、お昼になりましたので、ちょっと食堂でご飯食べに行きたいと思います。あの子は何をしてるんだ？こっちだよ。なんかわかんないけどね。どうしたんだろうね。サボりマンですかね。食堂ってどっかにあったよね。どこだっけ？こっち側か。ご飯食べに行こうさ。どうしたの？ほっとけよ、みたいな感じですね。なんかちょっと機嫌悪いですね。どうしちゃったんだろうね。確か食堂は2階ですね。よーし、ここか。うわ、めっちゃ集まっとる。と思ったけど、そうでもないね。今日はハンバーグ定食食べたいんですけど。ハンバーグ定食ね。あ、ないの？こういうファーストフードみたいなやつしかないみたいですね。あなたは高校に来る格好じゃないでしょ、それ。びっくりしたわ、本当に。すごい格好できてんな。おーおーおー。ご飯の食い方すごい食べ方ですね。犬みたいな食べ方してる。あ、なんか怒ってる。うわ、やばい。犬みたいな食い方って言ったら怒り始めた。すげえ怒ってる。ああ、机の上乗っちゃった。やばい、逃げよう。めっちゃ怒り始めた。あー、もう食堂行けないじゃん。ね、どうしよう。めっちゃ怒ってる、叫んでる。なんかコメントで、中学高校などにクラスに嫌なやつがいていい記憶ないですねっていうコメントがついてたんですけど、いや、それは僕もありました。あんまりというか全然いい思い出ないんですけど、高校でね、全くもっていい思い出がないっていうね。どうしたの君、なんでそんなとこにいるんだ。いや、本当にね、もう黒歴史だね。思い出したくもないっていうね。ということで、現在時刻がね、16時21分で、学校が終わりましたので帰りたいと思います。早いな、この時間帯に学校終わるのってめっちゃ羨ましいですね。なんか僕、なんかめっちゃ勉強ばっかりだったな。つまんなかったな、本当に。あまりこういうこと言うのやめよう。なんか6時までさ、勉強しなくちゃいけなかったとこなんで、それがもうね、嫌でしたね、本当に。こっそりと撮影しとこ。帰ろう。あ、まだそこにいたの？大丈夫？さあ、大学終わって、うわ、なんかパトカーが、うわー、すげえ、強盗になってる。うおー、もう。めっちゃ追いかけてますね。何やってたんだ、あれ。怖っ。電柱壊れちゃったよ。すげえ、強盗になったね。帰ろうか。で、今日はですね、新しいバイトをね、見つけたので、そっちもやってみたいと思います。じゃあまず、この子は送りましょうか。なんかあだ名ついたらいいですよね。コメント欄でね、あだ名募集してます。それをね、この人の名前にしたいと思いますので、ぜひね、なんかいいあだ名考えてほしいなと思います。なんかいいやつをね、採用したいと思いますね。で、あとね、僕ね、ホームページの方が復活しました。ho3.information っていうホームページ一応作ってるんですけど、そこからね、なんかお便りとかも送ることができますので、画像とかをね、添付することができるので、ぜひね、画像付きとかでも送ってもらえたら嬉しいなと思います。なんかいいやつあったらね、この動画とかでね、紹介
っていけたらいいなと思うので、ぜひお願いします。さあ、あとね、この車なんですけど、次の車どうしようかな。まだお気に入りっちゃお気に入りなんでね、コメントではなんかクラウンビクトリアとかにしたらどうですかっていうのがあったので、あとフトとかね、どんな車かわからないんですけどまあちょっとね、考えておきたいと思います。どんな車にしようか。まあといってもお金がないので帰れないんですけどね、36万円しかないので、正直言って車買えないんですよね。これが確か一番安かったんですよね。一番安い車で、これ以外はめっちゃ高かったと思うんでね。なんかさ、昨日さ、突然ダメよダメダメっていうね、言葉をね、思い出したっていうね、なんかよくわかんないけどね、本当に突然思い出したっていうね、誰の言葉やったっけみたいな、誰にこんなこと言われたんやろみたいな、いつの間にこんな言葉覚えたんやみたいな誰にこんな言葉を教わったんやろみたいな、すごい突然思い出してね、調べてみたら、あのエレキテル同盟だっけ、なんか忘れたなんか忘れた、そんな人たちのあれでしたね、名言でしたね。そういえば全然テレビとかでね見ないですよね、あの人たちどうしちゃったんだろうね、消えちゃったのかな。まあ今日はね、どこにも寄らずにね帰ってきちゃいましたけど、またねマクドナルドに行きましょう。マックに行きましょう。マックに、ナルドに行きましょう。ナルドドナルドマックに行きましょうかね。さあ着いたね。よーし、じゃあまた明日ね。明日水曜日だよね。水曜日休みだったらめっちゃいいよね。土日休みで水曜日休み、これ最高じゃないねえ。月火水木金って行くのがめっちゃ大変だよね。だから水曜日休みだったらすげえやる気になるんですけどね。え、なになになんですかバーってなんですか。じゃあね、バイバイ、また明日ね。おお、猫がすごい可愛い野良猫ですね。いいね。あのね、僕の家にもね、新しい猫がね来ました。僕の実家の方にね、野良猫なんですけど、めっちゃこんな、これよりちっちゃい猫ですね。子供の猫で4ヶ月ですね。4ヶ月の猫がね迷い込んできて、最初の方はね全然懐かなくてね、手伸ばしたりすると逃げちゃったんですけどね、まあご飯を庭に置くことによってだんだん慣らしていって、1ヶ月ぐらいでね、触れるようになりました。で今はね家の中に入れてます。ただ僕はね、17年前からね、三毛猫がいるんでね、ニャーちゃま、ニャー様っていう三毛猫がいるんで、しかも白血病持ちなんでね、一緒にね、その小さい猫とね、その野良猫と一緒にね暮らすことができないので、まあね、家の中に入れてると言ってもね、全部の部屋をね自由に行き来させてるわけじゃないんですけどね、まあ、一部の部屋に入れてるって感じですね。今はもうめっちゃすげえ懐いて、本当にもうゴロゴロ言います。ゴロゴロ言って遊びまくるっていうね、もう小さいからさ、すごいパワーが余ってて、そして何よりなんかいろんなことに興味があるみたいでね、もうすごい高いところにジャンプしたりね、引っ掛け回したりとかベッドの下に隠れたりとかね、もう本当にメスなのにすごいじゃじゃ馬というか、めっちゃ大暴れしてますね。まあメスなんでね、あとね、避妊手術しないとね、子供がねたくさん生まれちゃうので、2ヶ月後にねちょっとね避妊手術の方を考えてるので、今のうちにね慣らしておかないといけないっていう感じですね、人間に。この前なんかもうだいぶ懐いてきたからいいかなと思って病院の方に連れて行ったんですけど、そしたらね大暴れしたっていうね、
僕たちには暴れないんですけど、先生がね、掴んだ瞬間大暴れしたって。で、先生の手がね、血まみれになってしまったっていうね、そういう事件がありました。だからね、もっと人間慣れさせないといけないなと思って、まあ、家の中にね入れてるっていう感じですね。それで2ヶ月後に、まあ、避妊手術をして終わりっていう感じで終わりというかね、それで正式にあれですね、僕のうちの猫になりますね。いつかね動画上げたいですね。かなり面白いので動画をねちょっとアップしたいと思います。で、今日はねどこに行くかっていうとね、ピザ屋さんにね行きたいと思います。ピザ屋でバイトします。うわ、なんか爆死的だよ。どうしたの怖い怖い。何があったんだ前で。あ、なんか、うわわわわ、やめてやめてやめて、バックしないで。恐ろしいわ。ちょっと待ってくれ。もうぶつかりそうですね。さあ、着いたね。ちょっと、車はね、これ以上入ることができないので、ここで止めておきましょうかね。おー、ビーチに着いたよ。いいね。本当に、最高にいいね。すぐにビーチに行けるって楽しそうだね。おーおー、めっちゃ人がいるぞ。どこだ？よし、走っていこう。もうバイトのね、面接はね、終了してるんで、もう、いきなりね、配達から行けますね。今回はね、ピザーラで働きたいと思います。Hey, what's up? どこだ？あー、ちょっと遠かった。ここまで車持ってこればよかったな。バイト帰りにさ、こうやって走って帰るのがすげえ大変だよね。お、なんか太鼓みたいな叩いてる。さあ、着いたよ。え、どこにあるん？あった！ピザーって書いてますね。美味しそう。なんかイタリアのピザ。ピザーラ。ピザーラ食べましょう。食べるんじゃない。バイトしよう。さあ、今回デリバリージョブズっていう感じですね。はい、ピザハットですね。ピザーラじゃないわ。ピザハットでした。ごめんなさい。で、今回乗っていくバイクはこちらです。見たことあると思うんですけど、ホンダのね、ズーマーっていうバイクですね。これ原付かな？確か。あるよね。かっこいいよね。原付なのに、このデカさっていうね、かっこいいよね、ほんと。おー、ちょっと待って。ちゃんと、あれですね。ウインカーは黄色で対応してますね。かっこいい。で、これでちょっとね、うわ、結構いるな。ピザをデリバリーしてる人たち。そこにね、行きたいと思います。あ、原付だね。やっぱり遅いわ、スピードは。いいな。こういう原付乗りたかったんですけどね。僕ね、大学の時はね、原付で行ってたんで、途中からね。30分ぐらいかけてね、家から大学まで。原付で行ってたっていう感じですね。ズーマーとかかっこいいなと思ったんですけど、なかったので、トゥデイっていうね、ホンダのトゥデイっていう、バイクを買ってね、中古で安かったですね、めっちゃ。何これ？どういうこと？ピザを全部投げてしまったって書いてますね。ちょっと待って。ちょっと待って、ちょっと待って。あかんあかん。この音は何でしょうか？目覚ましです目覚ましが鳴ってしまいました。普段こんな時間に起きてるんだね。遅すぎる。めっちゃ遅い時間に起きてんな。やばいな。なんかウインカー出したたびになんかポンポン投げてたよね。あれがピザだったみたいですね。なぜにそんな粗末に扱うんだ。まさかそんな粗末に扱うとは思わなかったわ。ということで、ウインカー使えないですね。せっかくこれ黄色でさ、めっちゃさ、いい感じなのにさ、ウインカー出せないですね。ということで、一回、ピザ屋さんに戻ってピザを補充しなければいけません。オーマイガーオーマイガーチーズ。ここですかね。ピザの補充お願いします。オーケー、ピザ補充できましたね。5枚補充したんで、これでやっていきたいと思います。まずはビーチの方から行きましょうかね。
スイッチです。そんなに驚くもんか。こんな感じ。おお、いいね、めちゃかっこいいやん。あ、メーターがちょっと見えないですね、残念ながら。でもいいですね、おしゃれだよね、なんかズーマーって。なんか、あ、でも確かヘルメットさ、直す場所があれなんだよね、なかったんだっけ。この下のとこに入れないといけないのか。どこだ。ん、あ、こっち側か、こっち側にあるんだね。もう一回行きましょうこれ原付で行くとこじゃないなこれひっくり返りそう、恐ろしいわ。こんなとこ走りたくない、原付でいたいた。どんなとこでピザ配達をやらせる気や、あなた。ほんと台風の時にさ、ピザ配達するようなもんだよ。ちょっと待って、どうするのこれ。はい、どうぞ。え、今のダメだったのもっと奉仕しなければいけないの。こんなぐらい。1000円。おお、やってるやってる、食ってますねこれで10ドル入りました。おお、すげえ、めっちゃいいバイトじゃん1回の配達で10ドル入ったらめっちゃすごくない。これはいいな。しかしこのピザのさ、バイクが遅いこれが遅い。もっといいバイクに乗りたいよね。もっと速いバイクに乗ったらすごい効率よく稼げるかもしれない。ただ私の場合、車の免許しか取りに行ってないので原付しか乗れないんでね。おお、スピード出る、めっちゃ出れるじゃん。60キロぐらい出てたね今。すげえ、なんでめっちゃスピード出るじゃん。あの、僕の乗ってるトゥデイの原付はね、最高でね、55キロしか出ないっていうね。どんだけ頑張っても55キロしか出ないっていう。あの、坂道で、フルスロットでやっても、あれ、どっか行っちゃった。待って、時間切れになったって書いてますね。嘘やろー、クビになったんかなマジで、なんかクビになりましたね。これはちょっと抗議しに行かなければいけないですね。だってさ、ちゃんと信号もさ、標識も守って安全に運転してるのに時間切れで解雇なんておかしいですよね。不当解雇です、こんなの。どう考えてもおかしいでしょうが、信号を守って行ったりしなくちゃいけないのにまあ、ということで今日はね、あんまり時間がないのでこの辺りで終わりたいと思います。それではですね、あの、チャンネル登録と高評価の方よろしくお願いします。あ、別にあなたを見つめてたわけじゃないですよそれではですね、また次回の動画でお会いしましょう。さようなら。ちょっとね、ピザ屋さんでバイトし始めましたって送ってあげましょう。